当院のスタッフ T 坂先生を絞ったメニュー、とくとご覧あれ。まずはショルダープレスからです。結構上半身のトレーニングをするときにベンチプレスをね、やっちゃう方いらっしゃると思うんですけども、こういったショルダープレスですね、肩関節の可動域運動をねしてあげるとめちゃくちゃ代謝上がるんでおすすめです。ぜひやってみてください。はい、また肩です。肩になります。サイドレイズです。耳の高さくらいまでしっかりとご自身のね肩幅サイドにね上げて、ゆっくり上げてゆっくり下ろすっていうのをねやってみてください。これも代謝アップにつながります。足ですね。足スクワットがね苦手っていう方とかね、お腹が引っかかるって方はね、このランジをねぜひやってみてください。これはね少しちょっとしたプチ有酸素運動にもなりますので一石二鳥です。足もすごく代謝上がるんでおすすめの内容ってなっております。はい、続いてはリバースクランチになります。結構ねお腹周り気になる方はねこれねぜひやってみてください。ご自身の膝をですね鎖骨に向かってねゆっくりと近づけてあげます。近づけた時に息をふって吐いてあげてください。それがポイントになってきます。で番外編です。でボディ打ちですね。はい、お腹ですね、こういったちょっと衝撃を入れてあげて打たれる瞬間にふんって腹筋を入れてあげることによって腹筋のね神経がねつながってきますので、この後にねまたリバースクランチなんかねやってあげるのもおすすめです。で打つ方の方ね、あんまりアホみたいにね力強く打たないでください。こうやってなっちゃいますんでね、ぜひやってみてください。